これからミドリゾウリムシを観察してみましょう。ミドリゾウリムシはやや小型のゾウリムシで、細胞の中にたくさんクロレラが共生しているゾウリムシです。クロレラの色で緑色に見えます。ミドリゾウリムシはクロレラに光合成を行わすために光の方に集まってきます。容器で飼育していると光のよく当たる上層の方に集まってきます。